よいしょ。おいおい、お前いや、そんな気づくるしてる場合じゃない。退治したんだから。そういう余裕じゃない。余裕あんな、お前。来てたな、やっぱり。余裕あんな。うんほんと中にいるにゃんこに用があんだろ。そんじゃない。今なんだ今はどういう状態だ。もっとこうあるだろう。なんかよっこいしょ、登るからな。お前はオスなのかメスなのか、どっちだな。どっち、オスメス、メスならいいよ別に。お家入ってもオスじゃ困んねえな。ふんふんじゃないよ。ふんふん、お前も尻尾鍵なんだな。ふんふんじゃないよ。ああじゃないよ。ああじゃないんだよ。真面目な話してんだよ。まったくお茶やからね。上がるからね。動くんじゃないよ。